さあ始まりました。こんにちは、こんばんは。いやまだ見てないでしょ。ちょっと一旦待ちの時間なんですね。一旦待ちの時間、今これどういうことっていう状況になってますね、皆さん。急に始めてみるっていうね。あの全然あの誰やねんっていうことになると思う。いやいや、わかるけど全然誰やねんってことになると思うんであれなんですけど、もうみんな大喜びですよ。皆さん大喜び、本当にすごい。親知らずできた。ああお疲れ、みんなびっくりしてるね、本当にね。急に、いや俺がすることないからね。あらあら、今日はですね、ちょっと隣にいるパリス・オン・ザ・シティの小林ファンキー風格とですね、ラジオの収録してまして。お疲れ様でした。ちょうど終わったんで、はい、あせっかくならインスタライブしようよっていう感じでね、ちょっと始めてみました。はいはい、本当にさっきね、うん、撮らせていただいたんですけどもね、うん、まあ話したね今日も。話したね、うん、あっという間だよね。もう、うん、もう2時間ぐらい経ったのか。経った経った。ちょっと恥ずかしいな、うんすごいな、うん、ね、今週の公開でもね。今週か来週か。来週か、うん、ちょっと分かんないよ。今週だ。おえ早っ、もうじゃあ明後日ぐらいか。早いね。うん、ありがとうございました。ありがとうございます。うん、すごいな。すげえ、ちょっとね初めてバッチキンつけてみたんですけど。あこれ、すいません、もうありがとうございます。なんか早速なんかハートがいっぱい、ありがとうございます。うん、購入されてますね。バッチを購入しました。ああ、なんかすごいね。あーキラキラ、悪さしてる、エトさんです。わすごい。そう、今日は家で、収録でしたね。今日もか。もう毎回だもんね。毎回、うん、毎回よ本当に、うんうんうん、こんなうちで、やるスタジオとかしてるもんね、うん、完全にね。なかなかないよね、確かに、スタジオになってますよね。あ日焼けした、昨日、数杯お酒飲んだからかな。あマジか、終わった後、ちょっとだけ。そっかそっか、肝機能悪いんだろうね、いいね。シールは、シールは隠れてんのか。あー来ましたね、でかいのが、来ました、シールです。エトさん、シールさん、僕もです。めちゃめちゃいい子だよね、本当。そんなすごい可愛い。可愛いね。仕事中なのに見てしまった。あ、すいません、仕事中なのに申し訳ない。それは見るよね、やっぱ和田くんが急に始めたら、授業中に気づけてよかった。いやだ、ダメなのよそれ。授業中にやっちゃダメなの。みんなのライフスタイルをね、なんかガシガシね。やるとき間違えたかな。あの月曜日の1時40分だからね、そうだよ、いや確かにもうお昼だったらお昼はもう終わってるのか、そうね、12時とかだったら。そうだよね、申し訳ない。すごいな、好きなタイミングでちょっと勝手に始めちゃいました。すいませんね、いやありがとうございます。シエルは今日も可愛いですよ。落ち着いてるね。落ち着いた、ちゃんと。なんかさっきすごいラジオの収録中にいいタイミングでガシャーンって音鳴らして、いや本当に分かってたんかなってぐらいね。慣れてる、慣れてるよね、あここでしょ。そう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 、後ろで見守っててね、あいいんじゃね、そうそうそう、毛がすごいんだから抜けてね、すごい。お風呂中に通知来てびっくりしました。だみんな何かをやってた、何かしらしてるね、そりゃそうだよな。いやだからさ、でも俺も普段インスタライブをしないわけだから、じゃあ友達がいるってこれは今日だみたいな ね、 確かにやるなら今日だって思っちゃって、いい機会だわ。そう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 、確かにな、すごい。初めて見ましたけど、来月出産ですって人とか見てる。なんて、来月出産です、わ出産頑張って、
ね、応援してます、うん、元気な子ねえ、うん、本当だよ、すごいな、すごい、ね、いやすごい、みんなガーって ね、ね、原くんの課題は放り投げちゃダメだぞでも多分これ聞いたらすぐに課題取り掛かると思う。いやそうだよね、さすがにそんな悪い子いないよね、うん、バズリズムで拝見させていただきました。かっこよかったです。 ありがとうございます。いや素晴らしい、頑張りました今回、うん、2度目の、うん、そこもバンドを引っ提げていったんだけど、うん、あそうなんだ、そうそうそう、なるほどね。いやバンドいいね、うん、うん、そうだよね、生演奏でやってね、うん、うん、やっぱ何圧が違う、熱量というかね、う熱というかね、人の熱量もすごいし、うん、生でやってるかみたいな ね、うん、あれはすごいね、うんうんうん、なんかずっと言ってんだけど、急に最強な人たちがさ後ろについてるからさ、なんかあアベンジャーズ後ろいますめっちゃめっちゃマーベルな感じのね、めっちゃ強いの、わかるわかる、例えいいな、そうそうそう、例えがめっちゃいいな、めっちゃよかった、うん、あそうね、昨日の八王子もありがとうございました皆さん、八王子すごいな、今ファンクラブツアー中ですので、うん、そっかそっかすごいな、プレゼン資料作ってたんですけど、うん、すぐ手止めました。大丈夫なのかな、みんな、みんな今ね、あの和田くんがやったことで大丈夫なのかなみんな、みんな全てで、ね、作業が止まっちゃってんの今、うん、うん、大丈夫な、本当、なんか心配よ、うん、向こう向こうで心配、向こうも向こうでちょっと今大はしゃぎしてますうん、すごいな、おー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 、すごいはしゃぎ、仲良しだね。いや、絵とか気強いんですよ、ね、ああ、なるほどね、そう、シャー言うてるもんね、うん、すごい、うん、いいね、でもたまにも、うん、岡山ファンクラブツアー行きます。お、もうすぐですね、うん、はい、いいな、岡山、岡山いいよね、うん、行ったことないんだよな、うそ、うん、いいよ、落ち着いてて、うん、早くて君は何か楽器とかやる予定あるんですか。楽器ですか、うん、一応ギターを持ってるんですそうね、ギターを持ってるんですよ、今後に期待していてくださいっつってね、うんうん、教えてもらおうって思いながら全然やってないからね、うん、なかなかね、うんうん、忙しいですから、そうね、そう、うん、福井ね、福井も行きたいね、福井か、あらトイレ中、じゃあこれ終わるまでトイレ出れないね、うん、確かにね、すごいタイミングだね、うん、うん、次の授業頑張れる、おすごい、何時からだろう、ちゃんと勉強しようね、頑張ってね、これはね語源ってこと、次この時間だと、そうかよ、そのぐらいになるか、そうだよね、お昼休み超えた後6限とかか、うんうんうん、いいな、うんすごいすごいね、うん、めちゃくちゃ生やされてんだけど、うん、本当だ笑わら笑わら、俺なんかしたかななんか面白いタイミングが来たったんでしょうね、うん、うん、今から有給取った方がいいとか書いてあります。やばいやばい、そんな大丈夫、うん、すごいな、あ、タクヤとの写真、あ、超特急のタクヤだ、ね、うん、そう、バズリズムライブ一緒に、一緒に撮って、あれもね、久々に会って、うんうんうん、うるさいな、うん、数ヶ月ぶりでしたね、タクヤと会ったのは、うん、めっちゃ変わらず元気そうでしたよ、うんうんうん、バズリズムライブ、うん、だからあれか、対バンじゃないけど、対バン対バン、そんなってことだよね、それこそ、うんうん、この間ね、デビューした BE:FIRST もいるし、うん、うんうんうん、うん、で、NiziU もいて、あ、すごいメンツだね、で、ちゃんみなさんいて、うんうんうん、そうそう、豪華だったね、なんか俺、ツイッターやってると、うん、和田くんの、その、大好きなそのファンの方々のツイートが、うん、自分のタイムラインにも結構出てくるんだよね、はいはいはい、で、なんかそのバズリズムの時に、うん、多分他のアーティストのファンの人が、うん、ダイスのライブ見たんだろうね、はいはい、その時にその真ん中のあたりで踊ってたなんかその子って誰ですかみたいなのをこうツイートしてて、でリプライ欄がこうパッて見えた時に和田颯くんですってこうダイスのファンの人が教えてて、うわ和田くんちゃんと掴んでんなと思って、他の対バンのファンをちゃんと掴んでるなと思って、あら感動しました。いやすいません、しかも今来たよ、本当？二重ファンなんです。ほら、あ、嬉しい。和田くんのせいだもん。ダイス沼に入りましたよ、もう完全に。ちょっと、ダイスよろしくお願いします。うん、MC でも言ってました、うん、10年目の新人です。いいですね。はい、よろしくお願いします。すごい謙虚。うん、すごいな。
みんなすごいテンション上がっちゃった急にね、うん、ちょっとうちの猫たちがですね、うん、楽しくなっちゃってすごいみんなすごい楽しくなっちゃってニャンコが大変です今、うん、はい、シエル今カメラの横います。うんすごいね、元気いっぱいみんな。そうですね、うん、大須沼へようこそ。はい、うん、わパリスも沼ですと。いや嬉しい、あらありがとうございます。本当に、いや本当にね、でもいい曲めちゃめちゃ多いから、うん、いやいやいや本当に、ね、そういや聴いてほしいなパリス。でも本当にあれよ、和田くんきっかけでめっちゃ知ってくれたっていうので応援してくれたり、あの配信ライブ見てくれる人とかもやっぱりいたんで、うん、もう本当にありがたいなっていう。いやありがとうございます、いつも半袖寒くない、うん、家だから。あったかいよね、うん、全然大丈夫、すごいあったかい、うんうん、めっちゃあったかい。すごいな、もう平日のみんな仕事してる時間帯なのにね、たくさん見に来てる。急にやったのに申し訳ないです。今から授業なのにって。頑張って。そうだよね、授業運転やめました。あ、それは偉い、うん、偉い、見ながら良くないですからね、うん、めっちゃ偉い、うん、すごいな、ね、いいですね、うん、すごいな、うん、なんか、うん、平和服が真逆だって。そうだね、確かに夏と冬みたいなね、うん、秋か、うん、家だからいいんですよ、うん、そんなやめて気にしないで、うん、猫ちゃん抱っこできますか。さっきしてたんだよ、うん、さっきしてたんだよ。仕事休みでよかった。神戸行きます。あら、いいですね、すぐだ、よろしくお願いします。カルボナーラ食べながら見てます、うん、それ噛まないとね、うん、いいなカルボナーラ。なんかそうなんだよね、お腹空いたって話してたんだよ、ね、そう、今日まだ何も食べてないからね、うん、ちょっとこれ、ね、終わったら食べに行こうと思って、うん、うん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 、まあ、うん、もうちょっとしたら、うん、かね、うん、ハヤテ君の隣膝の人、うん、これかこれかこれマイケル・ジャクソン、なんだろう、うん、わかんない、めっちゃ目合う、面白いね。確かにこれめっちゃ目合うね、うん、すごいな、うん、今日何食べる、なんか食べたいね、美味しいの、うん、前うどん食べましたよ。うどん食べたね、うん、美味しいよね、美味しいやつ、うん、うん、うどんとか焼肉とかね、うん、いろいろ行きましたけど、そうだね、うん、迷っちゃうんですね、迷うね、うん、あ、多分、あ、そうね、すごいなこれ、うん、うん、あ、これそうなの、んブランド、あの、あ、これボット、マジか、うん、これもボット、いやめっちゃいいね。そう、俺和田君に教えてもらって、うん、でくれたじゃん T シャツ、おうめっちゃいいなと思って、で買おうと思うたんびにいつももう売り切れるね。ああそう、ウェブのね。いやでも今イケイケだからね、すごいよね、うん、そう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 、全然買えなくてさ、そっかそっか、そうそうそう、ちょっと言っとくわ。喜ぶよ、福利厚生みたいになっちゃうね、うん、ちなみにこの、はい、宣伝、このバケハもですね、これそのボットのテイトがデザインしてくれてます。へえ、これの H ね。あ、だから何でも作ってんだね。そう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 、やってくれました。そうそうそう、あれ同い年なんだっけ。同い年。あ、そっかそっか、うん、同い年ラインなんだね。じゃあいいよね、うん、なんか同い年がさ頑張ってると嬉しいよね。いや本当それはそのままね、僕は返したい言葉ですよ、うん、それをそのまま返したい言葉ですよ。本当に、うん、いや頑張ろう、うん、頑張っていきたいですね、うん、うん、すごいな、もうみんなすっごいコメントが止まんないですね。ね、うん、すごいわ。インスタライブって何したらいいの。インスタライブって何したらいいんだろうね。でもなんかあの、なんだろう、ライブで行った時の楽屋で変なこと起きたとか、対バンの人との絡みでこんな面白いことだったとか、なんかあるんじゃないの、やっぱやってる中で。ああ、うん、ツアーの途中でメンバーのがなんか変なこと言ってたとか。いやいや、変なこと、楽屋で起こる変なことは言えないレベルなの。なるほどね、確かにね、うちの楽屋言えないレベルで言っちゃうからね、うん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 、そうだね、うん、なんなら男子校のノリみたいな感じありそうだね。そうそうそう、雰囲気的に。ほんとそう。確かに確かに、そうだね、話せないんだね、うん、まあ、あとなんか踊っ
ったりとか、そういうコンテンツ演奏したりとかっていうことになるのかな、うんうんうん、そうだね、やるとしたら、うん、はい、あ、そう、さっきあとシャイニングワン踊ったね。あ、マジか。 BE:FIRST の。あ、そうなんだ。そう、ちょっとだけインスタに上げた。あ、すごい、そういうの絶対見たがってると思うみんな。うん、絶対。あれね、振りも曲も、うん、かっこいい。最近その言えないレベルが集合写真に出ちゃってますよ、だって。いや、俺は何もしてない。確かに、ね、あ、ちょっとしたか、うん、ちょっとしたけど、うん、基本的にはそんなね、うん、うん、でも見せれるレベルですから、あれは。ダイスの MC ってすっごい面白いですよね、うん、この間のピアの時見させてもらって7月、うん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 、だったかな、7月の22とかだったかな、はいはいはい、ピアアリーナ、うん、あの時もすげえ面白かった。マジ、うん、緩いよね、うん、ダイス緩いんだよ。そう、めちゃめちゃすごいね、あのバキバキに踊ってバキバキの照明でやった後にすんごい緩い MC が始まるっていう、あの差がすごい面白かった。そうね、うん、あ、雄大さんがめっちゃ面白かった。すごい、雄大君自由でしょ、うん、自由だった、めっちゃ面白かった、うん、そうなのよ。そう、うん、なんかね、3人が先に残って、うん、2人が後から出てくるみたいな感じだったんだよな、途中で。ああ、はいはい、入れ替わりでね、衣装チェンジでね。で、なんかもう味を占めたかのように、その雄大さんが後半から、いやいやいやみたいな感じで出てきて、すげえ、それすげえ笑ってた。うん、すごい。いや、面白いね。それを、あの、大輝くんがまとめて。そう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 、そのなんかもう、そのなんかね、あの、シュッとした締まりがね、面白くて、ね、僕が見てた席の周りも、何人かやっぱ女性の方とかいたんですけど、うん、もう平気で下ネタ笑ってましたからね。すごいいい空気感だなと思って。いいな、みんな大好きだから。うん、大好きだからね、結局ね。嫌いな人いないじゃん。うん、いないですから。普通。うん。うん、そう。キャッチーなね、下ネタですごい面白かったです。俺は話さずそれ聞いてるの。そうだね。1.5 です。そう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 、聞いてね、聞いてるのは楽しみ。そうだね、うん、面白い面白い。別に言えって言うんだったらバンバン言うけど、うん、ちょっとね、コンプライアンス的にね、うん、ありますから全然言いますよ。そうですね、いや面白かった、すごい、それは見てて。いや、ライブ行ってみたい。あ、来てください、ぜひ。本当だよ、絶対行ってみた方がいいですよ、ライブはね、うん、そう、やっぱ一番楽しいと思うから。うん、うん、自分の好きな曲を聴けた時もめっちゃ嬉しいですけど、うん、なんかそれきっかけで聴くようになるとかもあったりするし、ね、はいはいはい、うん、確かにね、すごい、そうだね、うん、ぜひぜひお待ちしています。うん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 、6面は変態が多いと思う。当たり前じゃないですか。そうね、うん、うん、確かに、うん、でもなんかね、あの、おお、ルンヒャン氏だ、うん、そうす、久しぶりっす、うん、あれ、うん、あの、和田くんの MC での立ち位置が、やっぱ高校の教室の立ち位置とちょっとリンクしてるとこがあるかもしれない。嘘、うん、なんか 1.5 で弾いてツッコミを入れたいっていうか、うん、なんかこうね、おうおう、自分からボケにこういかないじゃん。、うん、そう、その場をより温めるタイプというか。確かにね、うん、なんかすごいそのある。親と行った時気まずかったって、うん。怒られちゃってんじゃん。怒られちゃってんじゃん、完全に。本当だよね。わかんない。うん、お、親大好きかもしれんやん。大好きかもしれないですよ。そういうの。うん、そうだね。うん。授業、頭入んないっつってね。あ、ごめん。すごいな。こうやって見てんのかな、机の下で。かな。じゃあ、14時になったら終わろうかね。うん。うん、そう。うん。うん。うん。それしよう。すごいな。そう、でもね。うん。和田くん呼びで、あれですけど。うん、あ、でもそっか、さっきのね、あれはね、またちょっとね、お楽しみです、ね、そうね、ラジオ撮ったから、うん、そう、あ、そうね、そう、はい、いろいろむずいな、そう、いろいろむずいね、でもお前喋りすぎちゃうね、結構面白い回になってると思うので、ぜひぜひ、そうだよね、聞いてください。すごい、クリパで初披露、うん、そうなんですよ、ですね、あの、ファンクラブ限定曲作ってて、うんうんうん、あ、そう、ホームページね、見たときにね、うん、それ見たんだよね、それを、そ、ファンクラブに入んないと聞けないのかと思って、そうなの、それをね、うん、聞いてほしいね、うん、下のやつ何なんだ、あ、あのね、一緒に、あ、なるほどね、2画面で出れるみたいな、すごい、質問とか来てるよ、なんかいっぱい、すごい、あ、こんなのあるの、うん、お、神戸、うん、4人で参戦させてもらって、お母さんと家族で、ね、お姉ちゃん、お腹の中のことを4人で、なんかあったかい話ですね、ね、嬉しいね、いい、うん、あの、でも
ね、お腹の中の子も心配だからね、うん、ちょっと無理せずで ね、来月生まれる息子に早くって感じつけますって。マジめちゃめちゃすごいじゃん、やば、うん、いや今年のあれよ、だから見たね見たね、すごいよねあれね、あれびっくりした。えだって俺本当に生まれてこの方28年間ハヤテって名前和田くんだけだからね。あそう、うん、意外とね結構珍しいじゃん。でもすごい増えたと思う。でもすごかったよねあれ順位、うん、2位ですか、ね、だよね、すごかった本当に。いえ、あれはめっちゃ笑ったわね、時代がようやく追いついたかなと、うん、でそれがさ、うん、なんかなんだっけな、あの他のなんかツイートもあった後にそれだったのが、うんうん、何に対してだったっけ、ずれちゃったの意味が、ちょっとみんななんか書いてこれだよって、あ、うん、なんだっけな、出てこないや、あーダメだねこういうのえ意味がず、意味合いがずれちゃったってこと。そうだから、めちゃめちゃ上から来るやんみたいな感じに、なるほどね、な何に対してだっけ、うん、そういうくだりがあったんだ。そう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 、うんうんうん、なんだったかな、ちょっと覚えてる人いるかな、 みんな答えてくれ、うん、俺わかんない、覚えてくれる、出てる人いるかな、うん、そうね、うん、すごいな、うん、あそうだね、スパドラにも颯くんいるね、そうめちゃめちゃいい子、うんうんうん、挨拶も来てくれて、へえ、そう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 、うんうんうん、記憶力は老化してますね、うん、すいません、なんだっけ、あベストヒットだ、ベストヒット、ベストヒット歌謡祭の、うんうん、をリツイートした後に、うん、それリツイートしながら やっと時代が追いついたから、なるほどね、うわーうえぇ危なかった、うえぇじゃん、違う違うやめてみたいな、そんなそんな言う人じゃないよね、うん、ここへ来て10年越しでここへ来てそのポジションに行くって面白いね、焦るわーと思って、うん、うん、やっと時代落ちてきたねっつってね、うん、めちゃめちゃ面白いな、したね、うん、いいですね、はい、うん、ダブルミーニングって感じで、そうね、うん、そんな感じで、うん、すごい、みんなめっちゃすごいです ねありがとうございます。2時になった、うん、じゃあそろそろ切ろうかね、うん、すごい、みんな仕事を途中で止めて、またなんかね、うん、あのタイミングあったらじゃあやろうかな、うん、暇な時とかに、いい、ね、うん、うん、あの多分アーカイブは残さないけど、うんうんうん、もう超限定レア配信、そうそうそう、見れる時があったら皆さんぜひ見てください、うんうん、はい、すごい、それではすごいな、20年ありがとうございました、失礼しました、またね、ありがとうございました皆さん、ありがとうございます、じゃあ早ラジもね聞いてください、はい、はい、お願いします。では、また。